ご視聴ありがとうございます。本日はフィギュア開封をやっていきます。いろいろと気になってたやつです。こちらです。はい、この武器屋さんでアート FXJ 僕のヒーローアカデミア早すぎる男ホークスになります。今回はこちらを開封していきたいと思います。よかったら見ていってください。はい、ではですね、早速パッケージから見ていきたいと思うんですが、なかなか大きな箱ではあるんですが、思ったよりも小さかったですかね。これめちゃくちゃでかいんですよね。特に翼が。ということで、これはパーツをうまく収納されてそうなので、ある程度組み立てはありそうですかね。はい、では開けていきましょう。で、今回のホークスなんですが、ちょっと期待と不安が混ざったフィギュアなんですよね。もちろんフィギュア自体はとてもかっこよさそうだったんですが、なんかフェイスに少し不安がありまして、いい感じの見栄えだったら嬉しいんですけどね。はい、では中身ですが、やっぱりブリスターはさすが二重みたいですね。ではホークス本体から見ていきましょう。本体と台座はもう一体になってますね。袋から出しちゃいます。でビニールを取ります。はい、ではホークスといえばでゴーグルつけていきましょう。まず頭を外します。お顔少し心配な感じあったんですが、全然悪くないんじゃないですかね。ちょっと安心しました。後で詳しく見ていきたいと思います。でまずフェイスを取りまして、耳当てみたいな部分を外します。でゴーグル専用の方に変えまして、でレンズの部分をつけます。でフェイスをつけまして、こんな感じです。やっぱり結構良さそうですね。で本体に取り付けます。はい、ではお次ですね、羽を持たせてみます。よし、では翼いきますか。これがめちゃくちゃでかいんですよね。よし、はい、完成しました。いやこれ撮影スペース画角ギリギリです。はい、ではですね、まず全体をいろんな角度で見ていきたいと思います。こんな感じになります。はい、ということで、ついにホークス念願のスケールフィギュア化発売になりましたね。男性キャラかつ、主人公とかメインキャラじゃない場合だと、フィギュア化はもうほんと一部のメーカーさんが頑張ってラインナップ増やしてくれないとなかなか出ないですからね。いや、寿屋さんありがとうございますって感じです。でもほんと寿屋さん、ヒロアカのフィギュア頑張ってくれてますよね。やっぱりオリジン組とかはある程度フィギュア化されそうな気はしますが、おちょこやトカちゃんとかオールマイトやしがらきとか、で霧島くんなんかまで発売してくれてますからね。でそして今回ホークスと、結構ラインナップ増えてきましたよね。でホークスといえば現状一番人気なのはやっぱり一番くじのマスターライズだと思いますが、どうですかね。それに匹敵する、さらには超えてくるかっていうところは、注目されているフィギュアだと思います。で今マスターライズの相場って、2万円はいかないくらいみたいですね。結構しますね。で今回のホークスなんですけども、定価1万8700円ということで、一応同じくらいの値段にはなってるんですよね。はい、では次回してみるとこんな感じになります。でこれすいません、ちょっと遠目にはなってしまうんですが、ほんと高さがすごいですよね。公式表記で全高約425ミリだそうです。43センチくらいってことですね。これ完全に翼の造形のせいですね。
まあ、ちょっとですねこれ高さがあって飾りにくいかもですが、まあ、でも横に広がって一緒に並べられないとか、隣同士が遠くなってしまうとかにはならないのは良かったかもですね。はい、ではお次1カメからも見ていきたいと思います。はい、で、まあ、今回、私ホークスのフィギュアを買ったわけですが、これまでですねことぶき屋さんのヒロアカフィギュア私買ったことなかったんですよね。で初購入でしたので楽しみにしました。でこのホークスって、まあ、ことぶき屋さんの他フィギュアと少し間が空いてるんですよね。これの前が確かオールマイトとトガちゃんみたいで2020年の10月発売だったみたいで、まあ、それまでは定期的に新作期間空かず出続けてた感じだったんですが、ホークスが出るまでに1年3ヶ月くらいですかね、間が空いたので、まあ、結構久々の発売だったみたいなんですよね。でまあフィギュアといえば結構アニメとかと連動しているところがありますので、まあ5期前半はですね結構ホークス出番ありましたので、ちょうどいい時期での発売ではありましたよね。でそうなるともう次に誰が出るかっていう風になるんですが、なんかまた戻っちゃいましたね。デク、カッちゃん、トトロキくんの、まあ、オリジン組3人がバージョン2として、まあ、もうすでに予約受付中となってます。であとさらにお茶子のバージョン2も予約開始控えてるんですよね。なんかリスタート的な感じなんですかね。まあ、でも最初のデクなんかは2019年発売なので、もう結構経ちましたからね。まあ、新しく足し直してくれるっていうのはやっぱり嬉しいですよね。でそれにヒロアカも人気近年高まってますし、またさらにいろんなキャラが発売してくれるといいですね。いや次は誰がフィギュア化されるかも楽しみです。そろそろ相沢先生欲しいですよね。であとはビッグ3とか、でやっぱりあとはエンデは欲しいですよね。まあ今回ホークス発売されましたし、いや次来るなら、エンデバーな気するんですよね。でまあそちらもやっぱり一番くじのマスターライズがおそらく現状、決定版にはなってると思いますので、ことぶき屋さんもですねぜひとも出してほしいところです。皆様は誰のフィギュア化を希望されていますでしょうか。そちらもですねぜひともコメントとかいただけたら嬉しいです。お待ちしております。はい、ではですねお次に、まあ、画像でも少しフィギュアに触れていきたいと思います。まずは気になってましたお顔ですがいかがでしょうか。まあでもやっぱり顎は結構シュッとしちゃってますかね。まあでもそこまで悪くないと思います。もともと展示やサンプル画像なんか結構いまいちに見えちゃってたんですが、実物は結構いい感じに見えると思います。なんでかなと思ったんですが、まず襟が頬に影を作るのでもともとシュッとしてますが、さらに少しこけたような輪郭に見せてしまってるかもですね。であと口が結構しっかり造形されてるんですよね。唇っぽいような造形といいますか。でこの上唇が結構高いのでそれが多少気になるかもですね。まあでもこのホークスの脱力感のある目の感じと真剣な口元が合わさるフェイスっていうのは、これはすごいかっこいいと思いました。であとですねこのレンズが、まあ、耳当ての部分、これ軽く差し込まれてるだけなので結構動くんですよ。でこれの位置が微妙だとさらに違和感を増してしまうかと思いますので、このレンズの位置っていうのも結構重要になると思いました。はい、ではですねこのままちょっと限定のフェイスにも変えていきたいと思います。はい、こんな感じになります。これ公式画像見ても全然違いが分からなかったんですが、限定フェイスは少し笑った表情ですね。こうして見ると、まあ、結構違いますね。はい、では取り付けます。はい、こんな感じになりました。まあ、先ほども言いましたが、若干ですが口周りの造形が惜しい感じだったんですが、こっちの笑い顔のフェイスの方が
口の線も長くなるので、さっきよりもさらに口の造形が強調されるんですよね。で、上唇が前目、膨らみがちで、なんとなく、アヒル口まではいきませんが、あと鼻の下が少し長めに見えちゃいますかね。ですので申し訳ないですが、今回は通常フェイスの方がかっこいいなと感じますかね。でもですね、どちらの表情もこのポーズ造形には合うと思うんですよね。出来、見た目に関しては、そうですね、個人的にはやっぱり通常フェイスの方が好みな感じでした。はい、ではお顔以外にも触れていこうと思うんですが、まず髪の毛ですね。これは見本通りといえばそれまでなんですが、もうちょっと薄めとかでも良かったかもですね。結構濃いめの印象です。で、根元にかけてのグラデーションとかもあって、これはすごい綺麗ですね。で、そしてこのホークスの、特徴のきしめみたいな髪の毛、この造形自体はしっかりかっこよくできてると思います。で、衣装ですが、ホークス結構シンプルめだとは思うんですが、今回はシャドウとか、そんな濃いめでもなかったですかね。シワに沿って自然なグラデになって綺麗に塗られてます。で、端の白いモコモコ部分なんかはですね、これ単色かどうかっていうくらいの色ですね。で、ことぶき屋さんって結構特徴ある塗装で、ツヤがあるんですよね。衣装全体もなんですが、岩の台座まで少し光沢気味なんですよ。これは好みの問題もあるかと思いますが、なんかツヤがあるとあまりリアルな感じには見えないんですよね。そういう材質の岩場といえば、そう感じてしまいますけど、ことぶき屋さんっていつもこんな感じの塗装塗料なんですよね。で、背中の大きく上に上がった翼、これすごい造形なんですが、翼自体の造形、これ本当にかっこいいんですが、やっぱり塗料なんですよね。翼は根元にかけて結構グラデーションがあっていい見栄えになってるんですが、やっぱり半光沢みたいな塗料なんですよね。羽のイメージからするとツヤがあるっていうのは申し訳ないんですが少し違和感を感じましたかね。で、特にですね、先端の方はもうなんとなく成型色みたいな色味に見えてしまうんですよね。でも小鳥さんって塗装はいつもこんな感じではあるので、予想通りっていう部分もあるんですが、やっぱり翼はですね、もうちょっとマットな感じの方が個人的には好きだったかもです。でもやっぱり造形ですとか色味とかそういった部分は寿屋さん結構見本通りに届けてくれる印象なので、今回もしっかりその通りだと思いますし、あとフェイスも、思ったより実物の方が全然良かったですし、それにやっぱりホークスフィギュアっていうのは、今後出るかもわからないですからね。やっぱりオリジン3人くらいまでなところっていうのはあるので、とりあえず今回はやっぱり抑えておけてよかったなと思ってます。ですのでやっぱりこの出来なら全然持っていて、満足いくフィギュアだと思いました。はい、ではですね、もう少し最後に移して、終わりにしたいと思います。であとですね、やっぱり毎回言ってますけども、ことぶき屋さんのフィギュア安いですよ。こんなにでかいフィギュアが割引で1万6000円くらいで買えてしまうっていうのはすごいと思います。でもですね、やっぱり寿屋さんのスケールってなんかちょっと違和感があるかもです。これ8分の1スケールなんですよね。今回は翼が大きいっていうのもありますが、やっぱりホックス自体も普通に大きいんですよね。全然7分の1とかあるように見えます。鬼滅とかもそうですが、寿屋さんのフィギュアってやっぱり妙に大きいと思います。私もあまりスケールに正確なこだわりみたいなのはないので問題はないんですが、でもやっぱり大きさに関しては少し不思議だなと思っちゃいます。先日寿屋さんのエヴァのアスカのフィギュア、あれ6分の1スケールなんですが、お顔の大きさとかそれと大差ないです。はい、で、そうですね、今回のホックス、大満足とは言えない感じではありましたが、それほど気になるっていうほどでもなく、良かったと思います。で、あとは一番くじと比べたらみたいなご意見とかもありそうですが、難しいですね。今回フェイス気になるっていうのはあったんですが、マスターライズのホークスも正面とかからだとやっぱり少し違和感は感じるんですよね。
ただですね、全体の造形の質みたいなのはマスターライズの方がかっこいいんじゃないかなと思いました。パンツのテクスチャーですとか、あと言い方悪いかもですが、クジの方の造形ってなんかゴワゴワした作りになってるんですよね。髪とか衣装とか、その感じはですね、すごいフォークスに合っていたので、クジでもやっぱりすごい出来ではあったと思います。まあでもコストの違いはやっぱりありますよね。市販品っていうのはしっかり全て塗られてますし、あとゴーグル、マスターライズはクリアイエロー樹脂をもう貼り付けたっていう感じで、透明感もあまりなく、レンズっていう感じは全然しなかったんですよね。まあでもこっちはしっかりレンズ、そして脱着ありと、しっかり高額なフィギュアだったと思える作りになったと思います。まあですので、そうですね、どっちがいいかっていうのは選べないですかね。もう本当好みになると思います。まあそう考えるとやっぱりマスターライズはクジなのにやっぱりすごいなと思いますね。で今回のフォークスも、まあそうですね、角度に制限があるフィギュアだと見てしまえばフェイスの問題も気にならないですからね。あのポーズ正面からだと輪郭なんかは隠れちゃいますし、口も少し見えるかっていうくらいですので、でもちろんポーズもかっこいいですし、そして大ボリュームですし、そうですね、やっぱりなかなかいいフィギュアだったなと思いました。もちろん買ってよかったと思いました。はい。で寿屋さんも今後発売控えてるキャラ結構たくさんいますが、現状ですね、私集めない予定でいます。あのやっぱりヒロアカって近年人気すごいじゃないですか。でフィギュアも選ぶところまで来てると思うんですよね。で個人的にも一番注目してるのがエスファイアさんのオリジン3人です。で他にもメーカーさんで言えばグッスマさんとかもポッパレなんか出てますし、あとベルファインさんなんかも案外ヒロアカフィギュア多いんですよね。であともう一つ気になってるのがスピリテールさんから出るおちゃことトガちゃんなんですよね。あのほんと男性キャラも女性キャラも結構いろんなメーカーから出る予定があるので、まあ、メーカーで揃えて絞っていくっていうよりは特に気に入った造形のもので集めていきたいなと思ってます。それにヒロアカはやっぱり一番くじも優秀ですからね。でもちろん寿屋さんでも魅力的なものが出ればもちろん予約することもあると思いますし、やっぱり気が変わってかっちゃんとかとどろきくんとかも買ってしまう可能性っていうのも全然あります。本当はヒロアカはですねメーカーさんも豊富、悩むくらい数が多いので、今後もそうですね、展示ですとか、情報などの動画も投稿しつつ、気になるフィギュアは予約っていう流れでどんどん投稿していけたらなと思ってますので、ヒロアカ好きな方ですね、ぜひまた見に来ていただけると嬉しいです。お待ちしております。はい、ではですね、そろそろ終わりにしたいと思います。結構長くなりましたね。この動画面白かったらぜひとも高評価ですとかチャンネル登録していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。はい、では以上になります。今回は寿屋さんでアート FXJ ヒロアカホークスフィギュアの開封でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。